本日1本目本麒麟いただきたいと思います。いただきます。乾杯。うまい。本日のお通しはかいわれ大根のマヨネーズ和え。いただきます。うまい。本日はがんもどきを焼きたいと思います。いただきます。うまい。はい。2本目。いただきます。はい。いただきます。うまい。
いただきます。うまい。ハイボール。まいたけ。いただきます。うまい。いただきます。うまい。チャンネル登録、グッドボタンお願いします。